どうも、ジャクミロボです。今日もトゲゲームです。お、餌落ちてる。ラッキーじゃの。さあ、中央だ。よし、引っ掛けた。餌食われたー。よし、少し大きくなったぞ。順調順調。じわじわ大きくなってる。よしよし。その餌は私のもんじゃー。オッケー。釣れますな。中央も飽きたし、そろそろ旅立とうかな。よし、旅立ち。お、何か当たった。酸味のやつか。お、1位を買ったらしい。変態おじさん。これのことか。てか、変態おじさんの2つ名は闇のアスリートだったんだな。1万ポイントを超えると、いろんなものが引っかかるから、じわじわ大きくなるのよね。あっという間に2000ポイントも稼いだぜ。しかしあれだな。このトゲを外して押してる姿って、ふん転がしみたいだな。ふん転がしはふんを食うために転がしてるらしいぜ。動物のふんを食うと獲得な生き物もいたもんだな。だがまあ人間も発酵食品を食うからな。酒も飲むしな。微生物のふんを食ってるようなもんだしな。ふん転がしを否定はできまい。だが犬が自分の出したふんを食ってたときは、さすがにねえって思ったぜ。だから猫派になったのだが、調べてみたら猫もふんを食うらしいぜ。ショックだったぜ。食糞症っていうらしいぜ。なんかうんこしながらカレーを食うことも無理だぜ。だが、うんこしながらカレーが食えるほどの強靭な精神力を持ちたいとは思ってるぜ。
お、2万ポイント超えたぜ。そこそこの大きさのを倒したみたいだな。2万2000ポイント、自己記録更新だな。ここの隙間が通れなくなるほどの大きさにしたいぜ。ちょ、マウスが。焦ったぜ、カーソルが暴走した。おお、ギリギリ通過できたぜ。もうすぐ通れなくなるな。バンバン引っかかるな。100%しすぎて感動もなくなるわ。お、こっちの隙間は余裕で通過。左右で広さが違うのかな。この位置に王冠つけるのやめてくんねえかなー。狙われるんだよね。目標達成だぜ。とりあえず引き寄せるね。あとは左右に移動するだけの簡単なお仕事って思ったけど、隅っこには赤い壁があるから結構気を使うな。うわっち危ねえ。ビビらせやがって。ハラハラ感がたまりませんな。お、何かぶつかった。邪魔だよ、どっか行けよ。危ねえ。ここに来て急に狙われるようになった。そうやすやすとはやられたくないんでな。しかし左右移動がこれほど大変とはね。お、24000ポイント超えた。お、餌だ。ちょっともらうぜ。本当は全部欲しいけど危険じゃ。倒した相手も見えねえぜ。追ってくんな。